令和2年11月3日大阪エキスポプラスフィールドにて2020 X リーグディビジョン2ウエスト、本日3試合行われます。1試合目、ゴールデンファイターズ対サイドワインダーズの一戦が行われます。試合開始11時キックオフ予定です。今年度の X リーグディビジョン2ディビジョン3は高昇格のないシーズンとなります。したがって秋季シーズンはすべて交流戦として扱われます。なおこの撮影は始まってないね。この担当はストーン武器が飛んでしまってダメになってしまったんですよ。全部どこどこにありますか。今私のブログのところにメール飛ばしてますけども、そちらの方の私のサブアカウントです。失礼しました。プレーナンバー1-1、ゴールデンファイターズキックオフ、キッカー35番、キックはエンドゾーンまで飛びタッチバックとなりました場合、プレーはサイドワインダーズの自陣25ヤード間の攻撃と変わります。アメリカンフットボールは攻撃と守備に分かれて行う競技です。攻撃は1回をダウンと称し、ファーストダウン、セカンドダウン、サードダウン、フォースダウンと回数に応じカウントが変わります。攻撃権は4回の攻撃で10ヤードを進み、攻撃権を更新するか、相手陣地奥深くにある得点ゾーン、エンドゾーンを目指します。プレーナンバー 1-2、 サイドワインダーズファーストダウン10、ボールオン自陣25ヤード、パス成功。クォーターバックからのパスをワイドレシーバー29番キャッチ、約4ヤードゲイン。サイドワインダーズ29番奥村選手のパスが成功、ゲインは4ヤード。プレーナンバー 1-3、 サイドワインダーズ自陣29ヤードからセカンドダウン6、サイドワインダーズ2回目の攻撃、攻撃権更新まで残り距離6ヤード。サイドワインダーズファーストダウン、ランニングバック27番ハンドオフから中央突破しファーストダウン獲得です。ファーストダウンは攻撃権更新を意味します。サイドワインダーズ新たに4回の攻撃権獲得。プレーナンバー 1-4、 サイドワインダーズ自陣33ヤードからファーストダウン点、38ヤードに訂正します。自ら走ろうとしましたが大きくロスしております。サイドワインダーズの攻撃でしたが、ゴールデンファイターズディフェンスライン35番池田大輝選手が QB 策。プレーナンバー 1-5、 サイドワインダーズ自陣31ヤードからセカンドダウン17、ロスを奪っています。失礼、サードダウン10、セカンドダウン16に訂正します。サイドワインダーズセカンドダウンの攻撃。
ック18番パスを投げようとしてロールアウト、そこからスクランブルに転じ約5ヤードのゲッ18番渡辺明憲選手右へのオープンプレー、ゲインは6ヤード、プレーナンバー1の6サイドワインダーズ自陣38ヤードからサードアウン点、攻撃権更新には10ヤードのゲインが必要です。パスの獲得まで残り10ヤード、パス不成功。トータル68番プレッシャーから右に流れつつ、ワイドレシーバー24番にパス、しかしこのパスはカバーされておりパス不成功です。フォースダウンに変わります。マイパスが不成功でしたので、ボールは元の位置に戻され、ダウンは次のダウンに進みます。サイドワイナーズフォースダウンラストダウンです。プレーナンバー1の7サイドワイナーズフォースダウン点、パントフォーメーションを選択、キックによる陣地挽回、攻撃放棄を行います。パンター12番このバント、シャンク、ボールはゴールデンファイターズ陣40ヤード付近でボールデッド、ここで攻守交代です。また12番泉山選手のバントにより攻撃権はホワイトメリフォームゴールデンファイターズに変わっています。ファイターズ自陣38ヤードから前半最初のファーストダウン攻撃です。プレーナンバー1の8サイドワイン、ゴールデンファイターズファーストダウン、ボールオン自陣37ヤード、ドロープレー、パスに見せかけたランプレー、キャリア23番、ゲインは約6ヤード。ゴールデンファイターズランニングバック23番杉田恭一郎選手のドロープレー、ゲインは6ヤード、6ヤードボールを前進させています。プレーナンバー1の9ゴールデンファイターズセカンドアンフォー、ボールオン自陣44ヤード、ランニバック23番再びハンドオフから地を突破、約3ヤードのゲイン、再びランニバック23番杉田選手がボールを持ちました。4ヤード近くゲインをしましたが、ファーストダウンには届いていません。ゴールデンファイターズサードダウン、ファーストダウン獲得まで残り1ヤード、プレーナンバー1の10ゴールデンファイターズサードダウン残り1ヤード、中央へのランプレー、ここでボールをファンブル、判定を待ちます。幸い自ら抑えておりますがノーゲイン、フォースダウンに変わります。ファンブル自ら抑えておりますがゲインはありませんでした。ダウンはフォースダウンに変わります。プレーナンバー1の11ゴールデンファイターズフォースダウン残り1ヤード、パントフォーメーションを選択します。このパントをサイドワインダーズフェアキャッチ、サイドワインダーズ陣32ヤード付近でボールデッド、ここで攻守交代です。ゴールデンファイターズフォースダウンはバントを選択、攻撃権はサイドワインダーズに変わります。プレーナンバー1の12サイドワインダーズファーストアンテン、ボールオン自陣33ヤード、ファーストアンテン
中央へのランプレー、しかしこれはゴールデンファイターズディフェンスの集まりよく1ヤードのゲーム。ファイターズランニングバック4番吉川拓也選手のランプレー。しかしここはゴールデンファイターズディフェンスライン93番藤本義則選手がタックル、ゲームを2ヤードにとどめています。プレーナンバー1の13サイドワイナーズセカンドダウン内ボロン自陣34ヤード。パス成功、ファースターン。クォーターバック18番、ワイドレシーバー24番にパスを通し、24番セカンドエフォートでパスダウン。ただいま負傷した選手を保護するためレフリーによりますレフリータイムアウトが取られております。先ほどのプレー、サイドワインダーズはクォーターバック18番渡辺選手からワイドレシーバー24番バイスキャプテン井上選手へのパスが成功、10ヤードをゲインしファーストダウンを獲得しています。プレーナンバー1の14サイドワインダーズファーストアンテン、ボールオン自陣45ヤード。中央へのランプレー、キャリア28番、ゲインは約3ヤード。28番藤本博選手の中央プレー、ゲインは3ヤード。プレーナンバー1の15サイドワインダーズ自陣48ヤードからセカンドダウン7。ここでホイッスル、レフリータイムアウト、レフリータイムアウト、ウォータータイムアウト。ここでウォーターブレイクです。ここで給水のためのウォータータイムアウトが始まります。アメリカンフットボールは審判の判断で暑さ対策としてクォーターの半分でタイムアウトを取ることが許されています。ナンバー3の15サイドワインダーズファーストアンテン、失礼、1の15です。プレーナンバー1の15サイドワインダーズセカンドダウン7、ボールオン自陣48ヤード。パス不成功、クォーターバック18番ワイドレシーバー17番へのパスでしたがパスはカットされパス不成功です。ここはゴールデンファイターズディフェンスバック4番今井選手がパスカット、パスは成功です。サイドワインダーズの攻撃は1の16サイドワインダーズサードダウン7、ボールオン自陣48ヤード。プレーパスに見せかけたランプレー、キャリア27番、しかしこれはノーゲイン、フォースダウンに変わります。
傷した選手を保護するためレフェリーによりますタイムアウトが取られております。ランプレーに出ましたがノーゲイン。プレーナンバー1の17サイドワインダーズ自陣48ヤードからフォースダウン7パントフォーメーションを選択。パンター12番サイドワインダーズフォースダウン。ゴールデンファイターズリターン、リターナー24番このリターンはサイドワインダーズ20ヤードを超えたところでボールレッド攻守交代です。選手がパントしたボールをゴールデンファイターズリターナー24番佐々木選手が約5ヤードリターン、ここで攻守交代です。攻撃権はゴールデンファイターズに返ります。ゴールデンファイターズ自陣16ヤードよりバースダウン10。プレーナンバー1の18ゴールデンファイターズファーストダウン10ボールオン自陣16ヤード。中央へのランプレー、しかしこれはカバーされておりゲインはなし、むしろ1ヤードロス。ゴールデンファイターズラインバック9番多田選手がボールを持ちましたが、ここはサイドワインダーズプレーナンバー1の19ゴールデンファイターズはセカンドダウン11関雄介選手がボールを持ち15ヤードロスを奪っています。ゴールデンファイターズセカンドダウン。パス不成功。パスインコンプリート。クォーターバック0番エンドゾーンへのロングパスを投じましたが、このパスはサイドワインダーズ2番がパスカット。サーダウンに変わります。成功です。ゴールデンファイターズサードダウンの攻撃、ファーストダウン獲得まで11ヤード。プレーナンバー1の20サイドワインダーズサーダウン11ボールオン自陣15ヤード。ドロープレーキャリア9番ゲインはしておりますがファーストダウンには至っておりません。フォースダウンと変わります。9番多田裕樹選手のドロープレー10ヤードゲイン、ファーストダウンには1ヤード届いていません。ゴールデンファイターズフォースダウン。プレーナンバー1の22ゴールデンファイターズフォースダウン残り1ヤードパントフォーメーションを選択。パンター22番サイドワインダーズリターンハーフウェイ付近でアウトバーンズ攻守交代です。ゴールデンファイターズフォースダウンはパントを選択。パンター22番工藤選手のパントをサイドワインダーズリターナー28番藤本博之選手が約10ヤードリターン、ここで攻守交代です。攻撃権はサイドワインダーズ。プレーナンバー1の22サイドワインダーズファーストダウン10ボールオン相手陣45ヤードランニバック27番ハンドルから右アウトサイドゾーンを狙いましたがこれを
サイドライン、ゴールデンファイターズアジャストし大きくロス。サイドライナーズランニングアップ27番東選手がボールを持ちましたが、ゴールデンファイターズラインバッター54番広瀬豊選手がタックル。9ヤードのロスを待っています。プレーナンバー1-23ゴールデンファイターズ自陣44ヤードからセカンダウン19。再びナイスです。サイドワインダーズドロープレーキャリア4番、しかしこれをゴールデンファイターズ34番がチャージし、さらにロス。ディフェンスライン35番池田大輝選手がタックル。5ヤードのロスを奪っています。プレーナンバー1-24ゴールデンファイターズサーダン24、ボールオン自陣39ヤード。サイドワインダーズサードダウン、パスダウン獲得まで24ヤード。パス不成功。クォーターバック18番、左ロールアウトからロングパスを投じようとしましたが、プレッシャーからパスを投げ捨てました。フォースダウンに変わります。ダウンはフォースダウン、ラストダウン。プレーナンバー1-25ゴールデンサイドワインダーズフォースダウン24、パントフォーメーションを選択。ゴールデンファイターズリターン、キャリア24番、ゴールデンファイターズ陣26ヤード近でボールデッド。攻守交代です。サイドワインダーズパンター12番泉山選手の担当、ゴールデンファイターズリターナー24番佐々木選手が5ヤードリターン。タックルしたのはサイドワインダーズ13番坂本選手。ここで攻守交代です。プレーナンバー1-24ゴールデンファイターズファーストダウンテン、ボールオン自陣26ヤード。ファーストダウンテン、ランニングバック91番ハンドオフから左オフタックが駆け上がり約7ヤードゲイン。91番森川博之選手のランプレー、7ヤードゲイン。プレーナンバー1-27ゴールデンファイターズセカンドダウン3、ボールオン自陣33ヤード。セカンドダウン3、クォーターバック0番自ら中央突破を図りましたがノーゲイン。サーダウンに変わります。ゴールデンファイターズクォーターバック0番後藤選手ボールをキープしましたが、サイドワインダーズラインバッター13番坂本選手がタックル。プレーナンバー1-28ゴールデンファイターズサーダウン3、ボールオン2陣33ヤード。ファーストダウン獲得まで残り3ヤード。中央へのランプレー、しかしこれはサイドワインダーズナイスディフェンス。フォースダウンに変わります。レフリータイムアウト、レフリータイムアウト、ちょっと終わったプレーやるためのレフリータイムアウト。プレーゴールデンファイターズランニングバック91番森川選手のボールを持ち1ヤードゲイン。タックルしたのはサイドワインダーズプレーナンバー1-29ゴールデンファイターズフォースダウン2、
パントフォーメーションを選択します。パンター22番されており、サイドワインダーズリターンほとんどできず、サイドワインダーズ陣35ヤード付近での攻守交代です。ターンオーバー、28番藤本選手がキャッチ。ここで攻守交代です。第1クォーターの終了。ここで第1クォーターの終了です。ここで第1クォーター終了です。第1クォーター終わりまして、ゴールデンファイターズ0点、サイドワインダーズ0点、攻守方向入れ替わり、第2クォーターに入ります。